テレコのセット、たまに、台話、ストイスト RT のロットと、台話、エメラルダスのリール、ストイスト RT のロットと、エメラルダス MX のリール、ストイスト RT のロットと、島のセフィアのリール、など、テレコのセットの方を見かけます。決して悪いわけではありません。皆さん、個人的な事情がありますので、少しでも感度の高いものにされた方が、超過にはプラスになります。ロットを頑張って RT にされているところが、釣りたい気持ちがビンビン伝わってきます。予算の都合で、ロットは奮発したが、リールは我慢されているのだと思いますが、ストイスト RT の能力を完全に出し切っていません。リールを23エアリティ LT2500S、22イグジスト LT2500S に交換すると、本当のストイスト RT の能力が発揮できますので、頑張って予算を貯められて、本当の RT の能力をご堪能されてください。